皆さんこんにちは。美容皮膚科医の長尾さやかです。今日はミセスジャパンについてお話ししたいと思います。実は私、ミセスジャパンという大会に2年前出させていただいて、日本大会で1位を取らせていただきました。自己成長の機会をより多くの方に広めていきたいなと思っておりますので、今回ミセスジャパンのスポンサーにならせていただいて、より多くの女性を応援できたらなと思っています。ミセスジャパンについてね、どんなものか簡単にお話ししたいと思います。ミセスの大会なので、一般の主婦の方でも参加できるものなんですけれども、婚姻歴があればどなたでも参加できるよという大会になります。年齢をもちろん問わないんですけれども、ヤング部門とクラシック部門それぞれのジャンルで順位を争うというものになっています。他のコンテストと何が違うかと言いますと、他のコンテストはもちろん見た目とかウォーキングとかその日のベストを争っていくのかなと思うんですけれども、ミセスジャパンはそうじゃなくて、そのコンテストの当日もそうなんですけれども、レッスンの参加する態度とか普段からのコミュニケーションの仕方とかパーソナリティな部分とか、そういったところも審査対象になっています。見た目だけいいとか歩き方だけいいとかじゃなくて、トータルビューティーを審査する大会となっております。私自身は美容皮膚科医として働いている中で、顔だけ綺麗にしても考え方とか見せ方とか洋服とかメイクとかもそうなんですけれども、全てを考慮して美しさってにじんでると思うので、美容医療で整えたからといって綺麗かっていうとまたちょっと違うんだなと、私自身そういう風に毎日感じていました。顔はすごい綺麗になったんだけど、心が満たされなくて常に不機嫌そうにしてるなっちゃうと、何のために綺麗になってるかねよくわかんなくなっちゃうなって感じることもありましたし、顔の美しさだけじゃなくて愛嬌とかね、そういったところもすごい大事な要素だなと思いましたので、そういったものを自分自身勉強して本当のトータルビューティーを多くの方に伝えることができるようにというので、ミセスジャパンに私は参加させていただきました。その1年は自己鍛錬の時期だと思って、ウォーキングからスピーチからドレスやメイクの見せ方とか学んで自分自身を高める訓練をしていたわけです。幸いなことに1位をいただいたんですね。1位取ることは素晴らしいわけじゃないんですけれども、自己ベストを更新していって新しい自分になることができましたので、そういう機会を多くの方に広めていきたいなと思っています。美とは何でしょう。私毎日考えてるんですけど、美って顔だけ綺麗、声だけ綺麗、表情だけ、話す内容だけじゃなくて、全部五感を使って感じ取って、この人本当に綺麗だなと実感するので、美容医療で自分のなりたい顔に近づくことはかなり簡単にできるようになったんですけど、それだけじゃなくて心が満たされないとか、コミュニケーション能力だったり社会性だったり、そういうものも含めて美しさを人を感じ取るので、せっかく皆さん美を追い求めてると思いますので、見た目だけじゃないプラスアルファの美をぜひ身につけていただきたいなと思います。私がね、なんでこんなに美にこだわるかっていうと、幼少期ね、こんなに見た目で人って態度を変えるんだと気づいてしまって、それだったら自分自身中身何も変わらないのにおしゃれしたりするだけで全然違うんだったら、それいい方が得ですよね。相手も多分喜んでくれると思うので、そういう意味で興味を持ち始めたっていうのがあります。2番目はやりたいことをやってみて、みんなが求めてるのはここじゃないなっていうのをまた勉強しました。第3のステップは、自分の中で人に貢献しながら自分のベストを尽くしてみるというところに今います。ミセスジャパン、本当にそれを学ばせていただくいい機会になりましたので、ぜひ皆さんにそういった機会を体験していただきたいなと思っています。10月にミセスジャパン東京大会がありますので、そこに向けて皆さん今レッスンをね頑張っていただいてるんですけれども、いい機会だと思いますので応援しております。参加してみたことない方も誰でも参加できますので、ぜひトレーニングとか説明会とか参加してみてください。いかがでしたか。今日はミセスジャパンについてお話しさせていただきました。本当に私はそこで人生変わったと思いますので、ぜひみんなの人生もよりよく変わっていただきたいなと心から思っております。このチャンネルがいいなと思いましたら、チャンネル登録、高評価ボタンお願いいたします。ありがとうございました。